はい、今日はですねグリップの付け方をご紹介したいと思います。はい、今これ新しいボールなんですけど、はい、グリップそれぞれ自分皆さんサイズが違うと思うので、そこは自分のサイズに合わせて入れてください。はい、まず中指、私はですね中指をまず私この見えるかな、これだ、こういう風にチップがあるので、これをちゃんとした角度に合わせないといけないので、一回指を入れてそこのこの指に合わせてグリップをはめます。で、これあれです、中指と薬指を間違わないようにしてください。間違えるともう一回取り外して最初からやり直しになるので、ちゃんと確認してからやってください。で、今このボールは、ステアボールなので、こう 軽く入っていくんですけど、ボールの素材によってはなかなかグリップが入らないものもあるので、はい、そういう場合はですね、ちょっと今薬指を、はい、でそういう場合は何か、何でもいいんですけど、こういう風にこのグリップの丸をこういう風に叩くとどんどん入っていくので、こういう風にして入れてください。ちょっと今回のこのボールはだいぶ入れやすいんですけど、ものによってはこうガンガン叩いてちょっとずつちょっとずつ入ってくるボールもありますので、ちょっとそこは根気よく見てください。で、はい、こういう風に確認してできたら、はい、アロンアルファで、アロンアルファもいろんな種類があるんですけど、これ見るかな、一般用瞬間接着剤です。で、結構ね、なんかジェル状っていうの、なんかそういうのも使いやすいですけど、今回はこのノーマルタイプでいきます。で、この一般用ってやつはここがこうやって針になってます。で、これ針じゃないやつもあるんですけど、針じゃないやつだとこうやって使い終わってはめておくと固まっちゃって取れなくなるものもあるので、できたらこの一般用の針がおすすめです。はい、で、ここからつけます。まず止める場所なんですけど、グリップがこういう風にやったら、この指のなんていうの、上側、この上側は止めません。この左側、下側、右側のこの3点止めで止めていきます。上まで止めちゃうと、今度グリップを外すときにこう隙間が、入れる隙間がなくて外すのにすごい苦労するので、この3点止めておけばグリップが外れることはなかなかないので、はい、3点止めでいきます。で、まずこの内側、この内側に、はい、ほんのちょっとで大丈夫です。これだけちょんちょんちょんってちょっとつけるぐらいで、こういう風にこの内側きちんと高さを合わせて止めてください。一番内側がまず1回目です。で、人によってはちょっとつけ方違うかもしれないんですけど、今日は私のやり方です。で、これが固まるまで反対側、内側を、はい、ちょんちょんちょん、これすごいいっぱいアロンアルファをつけちゃうと、こうやってこのグリップを戻した時にあふれてすごい汚くなるので、つけすぎ注意です。本当にちょっとでもつくので大丈夫です。はい、で、内側今止めたので次下側いきます。ちょっとね、あふれちゃった。はい、ちょんちょんちょんで OK です。で、この時にこうちょっとこうグリップを押しながら、押し込みながらはめてください。そうするとはみ出ないので、ちょっとスペースが、はい、で、次こっち側の下見るかな、本当にちょんちょんちょん、これだけです。で、ちょっと押しながら、で、こうちょっとこうやってはみ出た、押しながら止めてください。ちょっとはみ出ちゃいました。はい、で、こうやってやってる間に次、こっち側、で、押し込む。で、押してこういう風に押さえて止める。はい、で、これ5秒ぐらい止めてれば
くっつくので、で最後ここやって押し込みながら押さえる。はい、これで完成です。でこのままちょっとだけ置いておけばすぐに乾くので、そしたらもうボール投げられます。でこれがたまにこう、まあ、長い間投げてるとなんか一箇所だけ取れてこうやってちょっと浮いてきたっていう時は、その場所をこうまたこういう風にしてつけていただけたらまた止まるので、はい、あのゲーム中にグリップが外れちゃったとか、またこれを付け替えたいっていう方は、はい、この付け方でぜひやってみてください。ポイントは3点止めとアロンアルファをいっぱいつけすぎないことです。以上です。